有限会社大阪ユニオムの北村雄二と申します。大阪府堺市中区にて学校制服、体操服、帽子、靴、給食エプロン等の学校医療の販売、会社制服の販売をしております。何か大阪市の商品お困りごとがございましたらご連絡ください。皆様のお役に少しでも立てれば幸いでございます。どうぞよろしくお願いいたします。本日は5月の12日の水曜日ということでですね、大阪堺の天気の方はですね、曇り、後雨ということでですね、最高気温22度、最低気温15度、降水確率 80% ということで、今ちょっと曇ってますけどね、もうお昼過ぎ、まあ、夕方にかけてなんか雨降っていくみたいで、ね、なんか九州の方ではね、ちょっと梅雨の方が入ったみたいなね、ちょっとニュースでやってましたんでね、まあ、いよいよちょっともうね、ずっと天気ずい続いてたんですけどね、まあ、梅雨に向かっていくみたいな感じでね、まあちょっとね、天気の方がちょっと気になりますけども、今日も一日頑張っていきたいと思います。ですね、今日も、5月の12日ということで、もう早いもんでね、もう5月も12日経ってしまいましたですね。本当に一日18日早いですけども、気温の方もね、ちょっと日に上がっていったんですけど、ちょっとね、若干ちょっと下がりつつありますね、今日は。まあ、当店の方もですね、夏服の方の対応も順次今ちょっと行っておりまして、であとは開会のですね、小学校の、まあ、学用品ですね、そちらの方の販売も順次行っております。あと、まあ、冬服を購入いただいた分の修繕ですね、成長に応じて裾上げとかですね、裾出しとかですね、そういった対応をしております。本日もですね、10時から7時までの営業となっておりまして、5月もお休みなしで店頭のですね、営業させていただいております。あと手洗いが感染症対策にも気をつけながら今日も一日頑張っていきたいと思いますので、皆様のご来店をお待ちしております。